こんにちは、斉藤翔太です。今日はですね、今こうスキンケアだったりアンチエイジングっていうのを僕自身がやっぱ20代後半になってきてやってるんですけども、こうスキンケアやアンチエイジングをしないと、もうこれからの時代はやばいっていうのはもうやんなきゃダメっていう時代が来るっていうところですね。まずなぜかっていうと、まず一つ目の理由ですね、まず寿命がこう伸びてますよね。寿命がかなり伸びてきているので、自分自身っていうのをこう使う時間っていうのが昔に比べてどんどん伸びているところですよ。だから早い段階でこうエイジングしてしまうと、この自分自身がいい状態の頃っていうのが使える期間がすごい短くなっちゃうじゃない。まあ二つ目ですね、私は女性の 90% だったり、80から 90% の方はやっぱりこう肌が綺麗な男性だったりとか、見た目を気にしている方、匂いがいい男性の方っていう方が印象がいい、もうもちろん印象がいいですよね。プラスで仕事ができそうっていう印象がを与えることができるらしいんですね。プラスにこう見た目の方からその年収ってやっぱりある程度比例するらしいので、そういう面で言うとやっぱり見た目は絶対にしっかり保たなきゃなと改めて思いますよね。で3つ目ですよね。でですね、どうやってこう社会がなんていうかわかんない、ブーカ時代って言われてるじゃないですか。そのブーカ時代にやっぱり内面のスキルっていうのは もちろんしっかり高めるのは、まあ、こう勉強だったりとか、まあ、自分自身を高めたりとかすることができると思うんですけど、やっぱり内面ももちろん鍛えるんですけど、内面プラス外面があった方がやっぱこれからの時代強いじゃないですか。めちゃめちゃ内面が強い方プラス内面も強いけど外面もいい方だったら、どっちが選ばれるかって言ったら、やっぱりこう外面もいい方が選ばれやすい時代じゃないですか。なんでやっぱり僕的には、まあ、この3つの理由があって、しっかりアンチエイジングとスキンケアだったりとか、まあ、頭皮ケアっていうのはやっとくべきだなっていう改めて思います。まあ、例えばですけど iPhone って中のアップデートっていうのはすごいできるじゃないですか。だからこう新しいスマホが出たらアップデートは可能ですけど、僕ら、まあ、iPhone の本体ですよね。僕だったらまあ年齢的に iPhone6 ぐらいかな。 iPhone6 だったら体はこう変えることはできないじゃないですか。でも10が販売しても10を自分自身に10を買うことはできないんです。もう自分自身は6なんで、こう自分自身の体を変えることはできない。だから10が出ても10を買うことはできないんですよ。まあケースを変える、まあ服を着替えればちょっとはまあよくは見せれると思うんですけど、やっぱりもう本体自体は変えられないので、まあ勉強とかして中身のこう新しいソフトウェアにアップデートできますけど、なんせ iPhone 自体は変えられないんで、まあこの自分自身というボディをしっかりこう若く保ってあげることがすごい大事なのかなと思っております。だからこそちゃんとアンチエイジングをして長くっていうのを楽しめればなと思って今回の動画を作らせていただきました。はい、でですね、でまずは今日はアイテムからご紹介させていただきます。僕が使っているのは、湘南新宿のクリニックエイジクリニックでもらえるものなんですけど、これは全く、ちなみに僕が今日紹介する3つは全く案件でも何でもないんで、はい、僕はいいと思うもの以外絶対に紹介しないと決めているので、はい、まず1つ目ですね、これなんでかっていうと、結構これのフィナステリドっていうのはまず何かっていうと、簡単に言っちゃうと、まあ、こう男性っていうのは AGA になっちゃうっていうのは男性ホルモンが出すぎちゃって、こう男っていう性がどんどんこう年齢ともに増えていくんですね。そうするともにやっぱ薄毛と AGA で男性型脱毛症っていうものになっていきます。そこらもしっかり予防してくれるタイプの、そのホルモンを抑えてくれって予防してくれるタイプの薬はこちらですね。はい、でこれを使うことによって、こう今の髪の毛の状態をキープしたい方だったりとか、これから薄毛になってしまうのを予防したいっていう方はこちらおすすめでございます。しかもこれね、1ヶ月分3000円ぐらいかな。なんでだいたい初回が多分2000円しないぐらいで、毎月3000円なんで、まあ約月1日95円かな。まあ1個おにぎり我慢したらいいだけなんで、おにぎりを1個我慢してこの薄毛の予防ができるっていうところなので、ぜひこちら試してみてもらうといいかなと思います。はい、こちら絶対にやっとくべきだと思います。まあこれから将来のためにも絶対、はい、僕も飲んでるんで安心してください。はい、これが一つ目ですね。次2つ目、セルオキシンですね。これです。これどれかで言うんだろうな、ロレアルか、まあ、これアマゾンとかも全然買えちゃうんであれですけど、アマゾンとか楽天とかでも買えると思います。セルオキシンのデンサーヘアってやつですね。これはどちらかというと頭皮につけてマッサージするようなものですね。これはどちらかというとこう髪の毛の密度を高めてくれたりとか、頭皮につけることによって強い髪の毛をサポートできるアシスタントみたいなものですね。さっきのがスタイリスト美容師だとしたら、こっち
って、これで予防したものをより密度高く、ちゃんと強い毛が生えてくるサポートをしてくれるタイプの左翼心のスクロートを見つけてマッサージしてあげることが大事です。まあ、これネットとか見ればマッサージ方法書いてあるので、ぜひ参考にしてみてください。はい。はい、じゃあ次にご紹介するのが、この BCTA のユーグレアのインナーリフトスラムってものですね。これ何がいいかっていうと、これもともと人間に持ってる自己ベータ成分ですね、そこにちゃんと働きかけてくれて、しっかりとこの張りと強さを与えてくれますので、これ超強力なアンチエイジングな化粧品ですね。で、僕とかはこう笑めちゃめちゃ笑うんで、笑いじわとかシワとかシミができやすそうなポイントに、今の段階若いうちからしっかりこれつけるで、全体に、僕だったら2プッシュかな、内側からつけるので、ことによって、こうこれから先シワになりそうなところとかをあらかじめ予防しますね。どちらかというとこう予防の目的で使ってますね。はい、これがユーグレアのインナーリフトセラムですね。はい、なんで今日ご紹介させていただいたのはこのフィナステリド。だから全部デザインおしゃれなデザインですよね。これとこれとあとはこれを実際に使っていただくと、今まで以上にこう肌のアンチエイジングも進むし、なんかつ頭皮もこれからなんか薄くなるのが心配だなっていう方は、もちろん普段の日常生活だったりサプリメントってもちろん大事なんですけど、それ以上にやっぱりちゃんと病院とか行ってちゃんと処分してもらうのが一番安心かなと思うんで、気になる方はカウンセリングだけ行ってみてもいいと思います。でちゃんと飲んでおけばやっぱこう予防ができたりとか、どっちにしてもスピードを抑えれるんで、そういう面では僕美容のプロ、まあ、美容師としてお勧めできるかなと思いますんで、ぜひやってみてください。はい、今日はそんなところですね。今日は男性がアンチエイジング美肌ケアしない時代は終わったっていうところで、今日動画作らせていただきました。まあ、この動画を見ていただいて、まあ、この商品は別に僕がさいいと思ったやつだけなんで、まあ、全然この商品じゃなくてもいいです。ただ毎日こうアンチエイジングだったりとか美肌薄毛だったりとかのケアするのってすっごい大切だと思うんで、絶対に明日からやってみてください。やるかやらないかで10年後に20年後の自分の見た目の姿が変わってくると思いますので、ぜひ試してみてください。はい、今日も一日ありがとうございました。では。